おはようございます。6時11分。息しるいね。寒いね。今カセットガスストーブつけたところです。なんか冷たいから拭こうとしたらなんかシャリシャリ、水かと思いきやシャリシャリでした。あ、でも今見たらこれゼロになってる。使い切った感じ。冬さすがに寒すぎて服着たまま寝ました。いつも着替えるんだけどちょっと寒すぎた。はい、じゃあちゃちゃっと朝ごはん。寒いからやっぱテントの中だな。この通りですね。完全に冬っすわ。はい、トイレに行って顔洗ってきました。5度。そう、テントの中5度。こちらのサンマを食べたいと思います。牛乳、これミンツメイドのレモネード、甘さすっきりマルチビタミン、管理栄養士推奨、炭水化物 0.6、 すごいいいね。私のような持病持ちには大変ありがたい。なんか懐かしい味する。今日はこっちのホットサンドメーカーテントの中で朝ごはん作る。なんか久しぶりです。乾パンの中あんこ四つ葉のパンにおいしい。函館産甘すごい綺麗な赤いいちご。
パンケーキに感じる。こっちいい色。ちょっと焼きすぎでしたけどね。あ、そっか、これ紙ついてなすい。さっき剥がさなきゃと思ったんだな。よいしょ。あともううまい。冷たい。ごちそうさまでした。じゃあお湯を沸かします。ちょっと史上まれに久しぶりに使ったのにめちゃくちゃ早く組み立てれた。すごいぞ。すごいぞ。ちなみに今10度ぐらいか、 9.9 度。カセットガスストーブを使ってそんなもん。冷たい。コーヒーができました。いただきます。寒い。
7時41分 11.3 度。朝ごはんも食べたし、コーヒーも飲んだので、おいおい片付けていこうと思います。はい、よいしょ。さて、まずはこれ寝袋類の収納袋。意外とね、寝袋はすごくあったかくてよかった。これはね、すごく良かった。バストランドのアルミカバー。これはね、フリースもね、良かった。これにこれ枕カバーなんだけど、もこもこ。これに足入れて寝てたんだけど、途中で暑くなって靴下脱いでた。ホットマットはすごい暖かくてよかったです。なんかね、こうやって二つ折りにすると畳みやすいので、15度。これ 15.5 度になってる。めっちゃあったかいもんな。今ジャンパー脱いだくらいです。あったかくてもここで過ごせるわ。でも外硬くて取れない。新しい畳台。で、内側に行くんだ。すごい簡単なここから黒いケースばっかりですか。何が何だかわからないので、これ一緒に入れとこうと思う。
今10時34分です。10時57分です。ぼちぼち帰ろうかなみたいな